茨城弁令言い換えてみた紅白歌合戦編東京スカパラダイスオーケストラが12月31日に第73回 NHK 紅白歌合戦のオープニングテーマを担当することが発表されたスカパラが NHK 紅白歌合戦に出演するのはこれが初めてバンドはフランスの歌手エディット・ピアフの名曲愛の讃歌に斬新なアレンジを加えたテーマソングをパフォーマンスする 東京スカパラライスオーケストラが12月30日の大みそかなに第73回 NHK の紅白歌合戦のオープニングテーマ担当すんだっつけスカパラがよ今回 NHK の紅白歌合戦に出演するのはこれが初めてなんだとよでバンドはフランスの歌手のイディット・ピアーグの名曲「愛の参加」ってやつに「いやどうもな」のアレンジ加えたテーマソングパフォーマンスすんだっつけみんな見ろ